今日の上野動物園。あるゾウさん目線ください。あ、やっぱりちっちゃい子があるかな。2020年って書いてあったから。ゾウ乗ったことないの？ないよ。無理という十分なんだよ。ある本当だね。ね、ゆっくり見れるね。走到这里面呢，2只呢。今ここどうするの？どうした？